クーポン2000円分2000円分をプレゼントさせていただいております。女性人気ナンバーワンのルイ・ヴィトンのお財布ポルトフォイユビクトリーヌになります。メンズ人気ナンバーワンのお財布ポルトフォイユミルティプル、ちょっとカミカミです、すいません。ルイ・ヴィトンのプレゼントで迷ったらとりあえずこれをチェックということで、レディースとメンズのルイ・ヴィトンのお財布おすすめですね。そして人気ナンバーワンの お財布もご紹介させていただきたいと思います。それではこちら開けながらご紹介させてい、いただきたいと思います。まずこちらですね、箱がね、こういう引き出し式の箱に入っていて、このような保存袋に入っていまして、こちらですね、女性人気ナンバーワンのルイ・ヴィトンのお財布ポルトフォイユビクトリーヌになります。メンズのお財布ですけれども、こちらもね引き出しになっていまして、こちらの保存袋はちょっと長いタイプになっているんですけれども、お店のこの保存袋の在庫状況とかによってもね、結構大きさが変わったりとかしてしまう場合がありますのでご了承ください。でこちらメンズ人気ナンバーワンのお財布、こちらもですねポルトフォイユミルティプル、ちょっとカミカミです、すいません。ポルトフォイユミルティプル、この2つ折りのお財布になります。難しいですね名前が。そうですね、まずこちらですね、なんといっても女性に大人気ポルトフォイユビクトリーヌのお財布ですね。なんといってもね、この三つ折りでコインも入って、もちろんねお札も入るお財布として、もうデザイン的にも機能的にも人気ナンバーワンになっています。このフェミニンな雰囲気と、このねなんといってもこの機能的なお財布で、モノグラムキャンパスですね、この周りになんといってもルイ・ヴィトンの象徴のモノグラムキャンバスで仕上げられているポルトフォイユビクトリーヌですね。内側にはこんな感じでカードスロットが 1,2,3,4,5,6 箇所ですね。で小さなポケットが1箇所こちらにもあって2箇所、そしてこちらですね、三つ折りなのでこう大きく開くお札入れがあります。こちらですね、1万円札も問題なく入れて、こんな感じで入れていただくことが可能になっています。でこちらにコインコンパートメントですね、ジップ式のコインコンパートメントがついておりまして、こちらオイルはゴールドになっています。でこちらに小さなストラップがついているので、とても開け閉めしやすい作りになっています。ただねこのコインコンパートメントちょっとマチとかがないのであまり大きくは開きません。こちら閉めるときはこちらのスナップボタンになっておりまして、こちらのこちらですね、こちらでパチンと閉めていただく感じになります。でこちらの真ん中にもですねルイ・ヴィトンの刻印がされています。刻印が施されています。こんな感じであまりこう厚みもなく、ちょうどね手のひらに収まるサイズになっていまして、この外側はモノグラムキャンバスなので、もう水にも強いし、もちろんあの汚れとかもさっと拭いていただければ落ちるような材質になっています。大きさの方がですね、幅が12センチ、高さが 9.5センチ、幅が約 2.5 センチになっています。でお値段の方が、ルイ・ヴィトンの公式オンラインショップによりますと、68,200円ですね、68,200円となっております。続きましてはこちらメンズナンバーワンのお財布ポルトフォイユミルティプルになります。と今回こちらはですね、グレーの、ブラックとグレーのモノグラムなんですけれども、先ほどのビクトリーヌと同じこちらのね茶色いあのモノグラムも販売されておりまして、そちらもねとっても人気の商品になっています。とこちらが、こちらもね外側は、モノグラムエクリプスキャンバス、横文字が多くてちょっと難しいですけど、モノグラムのキャンバス生地でできておりまして、こちらですね、とっても多くのカードポケットがありまして、こちらですね、こちらに 1,2,3 枚カードが入りまして、こちらもですね面白いのが斜めに入ってるんですけど、こちらに1枚、そしてこちらにももう1枚カードを
入れていただくことが可能です。どうしてもね、カードのこちらのカード入れですと、なかなかね、出し入れがちょっと難しかったり、手間取っちゃったりすることもあるかと思うんですけれども、よく使うカードなんかは、もうこのね、斜めでスッと出せるこちら側に収納していただける、とってもデザイン性もすごい優れてるんですけど、機能性も兼ね備えている、とってもすっきりとね、収まりのいいポケットになっています。こちらのね、横のサイドにもポケットが2箇所ですね、ありまして、でこちらはですね、紙幣ポケット、お札入れですね。お札を入れるところが2箇所あります。で、よくね、2つ折りのお財布で心配なのが、1万円札がちゃんと入るかどうかなんですけれども、こちらもね、問題なく入れていただくことが可能です。この前の部分のお札入れも問題なく入ります。ただね、ここにちょっと段差があるというか、奥のお札入れと手前のお札入れ。ちょっと高さが変わってくるんですけれども、手前のお札入れはちょっとお札が出るぐらいの深さになっています。でこちらですね、こちらは外側のお札入れはこうすっきり見えなく収まる感じの深さになっています。こちらにはですね、コインコンパートメントは付属していないので、男性でカードを使うことが多い方に特におすすめのお財布になっています。結構ね、最近はもうキャッシュレスが進んでいるので、もうこちらでも問題なくお使いいただけるかなと思います。でこちらの方が、幅が 11.5cm、 高さが 9cm、 厚さが 1.5cm になっています。この内側にもね、このルイ・ヴィトンというルイ・ヴィトンと刻印がされております。こちらですね、やっぱりルイ・ヴィトンのお財布といえば、もうファーストルイ・ヴィトンとしてよくね、高校や大学の入学のプレゼントとか、あとはやっぱりお誕生日のプレゼント、ちょっと特別な日にね、初めてのルイ・ヴィトンっていうことでお子さんとかにプレゼントされる方や、彼氏彼女にプレゼントされる方がとっても多いかと思うんですけれども、もう迷ったらね、この2種類男女ともにダントツナンバーワンですので、もうこちらをご用意していただければ、そんなに大きく外すことはないかなと思う2点になっております。どうでしょう、皆さん、ルイ・ヴィトンのプレゼントに迷った時にはということでご紹介させていただいたんですけれども、もしね、迷っている方とか、どうしようってプレゼントに迷っている方のご参考になれば嬉しいです。YouTube のクラスター UK ではバイマのクーポンをプレゼントさせていただいております。バイマのクラスター UK でお使いいただける2000円分のクーポンになります。こちらのクーポンをチャンネル登録者様の中から1名様にプレゼントさせていただいております。クラスター UK で販売していない商品を購入した場合でも、リクエストを、ね、いただければお探しいたしますので、ぜひこの機会にご応募いただいてゲットしていただきたいと思います。バイマのクーポンが欲しいっていう方は、コメント欄の方にクーポン希望とご記入の上コメントをお願いいたします。それではたくさんのコメントお待ちしております。チャンネル登録高評価もお願いします。今日もご視聴いただきありがとうございました。またね。バイマのクラスター UK または自社ショップのクラスター .com では、動画の中でご紹介した商品やご紹介できていない商品など多くの商品を販売中ですので、ぜひぜひ概要欄からチェックしてみてください。チャンネル登録をしていただきますと、最新の情報をいち早くお届けできますので、ぜひともチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。コメント高評価もお願いいたします。今日もご視聴いただきありがとうございました。ではまた。